うじゃないですか。飲水タイムです。試合再開までしばらくお待ちください。見られる機会が
消えた。僕は何か食べなかった。でもあそこら辺出てくるの。前半結構短い。最後。これでなんかめっちゃ攻めていって
す。